みんな落ちるよ。え落ちるよ。落ちるな。パパ怖いよ。ちょっとこうたそこの石取って石。石のこれうんあっち側のあっちね石そっちこれこうたそっち石うんこれ石ころあこれでええわこれなんとかなるかこれの石ころでええわうんこうた危ないちょっとどいてちょっとどいてみてあええわはいあそう来るサブ抜けたよまだあんまり近寄ったら上に乗せな上に乗せほらそんなんほったらあかんここへ置きなさい絶対ほったらあかんよそれをずっと上へ置くのまた火事になるぞだからはいここへ置けあぬくいなまた暖かいなそれあかんべちゃべちゃのやつは入れたらカラカラのやつ入れるこれ違うカラカラのやつこんな乾いたよね土がついてないやつそうそんな枝そうこれは外でも危ないぞお前燃えるぞお前怒られるわママに怒られるそれドロダメカラカラのやつはいいよこれやこれ
なくちゃんとな。これや。これ。うん。これや。これや。これやよ。ほら、ちゃんと大きな声。あったかい。これ。あったかいわ。まだあったかいわ。これ。これ。これ。うん。よし、コウタもうストップ。コウタストップ。もう入れたらあかん。もう入れたらあかん。これよ。おしまい。あー、抜く。ぬくい。間違えた、熱いぞ。ぬくい。大丈夫か。みんな、あっちっちやろ。でもあんま近づきすぎるとあっちっちになる。わかる？な、いいわ、触ったらあかんよ。だから近くに寄るんはええけどな。もう入れたらあかんで。これ入れたらあかんで。入れたらあかんで。え？熱っ。もう入れんといて。こうだ、いつまでも帰れやんくなるで、もう入れやんときな。けどもう暑いぞ。そんなにしとったらそれをどっかポンと掘ったらあかんよ。絶対火ついたやつを。回っとる？火事になるの。火事になってえらいことやな。僕もちょうだい。ずっと熱い。これ。そうだ、もうええ。こらこら、そばは歩くな。あ？
そばは歩くのも日が飛ぶ。これいや、あかんって。もう大きいのあかん。こそ大きいのあかんでな。これうん。よし行こうか。これ火つけたまんまでいかれへんの。行こうか。ちゃんと火が消えるまでみんなあかんの。行こうか。いかへんわ。じゃあ僕こっちパパがここにがねにがねあっち行く、あっちよであっち火事よ。もうそっち動くな。まあ、ポーンってなったらもう火事になるもん。あ、5時よ。あかん。あっちか。これまで近っ。これあかんちゅうの。